野原、小川未明。大きな国と、それよりは少し小さな国とが隣り合っていました。当座、その2つの国の間には、何事も起こらず平和でありました。ここは都から遠い国境であります。そこには両方の国から、ただ一人ずつの兵隊が派遣されて、国境を定めた石碑を守っていました。大きな国の兵士は老人でありました。そうして、小さな国の兵士は青年でありました。二人は、石碑の立っている右と左に番をしていました。至って寂しい山でありました。そして、稀にしかその辺を旅する人影は見られなかったのです。はじめ、互いに顔を知り合わない間は、二人は敵か味方かというような感じがして、ろくろくものも言いませんでしたけれど、いつしか二人は仲良しになってしまいました。二人は、他に話をする相手もなく退屈であったからであります。そして、春の日は長く、うららかに、頭の上に照り輝いているからでありました。ちょうど、国境のところには、誰が植えたということもなく、一株の野原が茂っていました。その花には、朝早くからミツバチが飛んできて集まっていました。その心よい羽音が、まだ二人の眠っているうちから、夢心地に耳に聞こえました。どれ、もう起きようか、あんなにミツバチが来ている、と、二人は申し合わせたように起きました。そして外へ出ると、果たして、太陽は木の梢の上に元気よく輝いていました。二人は、岩間から湧き出る清水で口をすすぎ、顔を洗いに参りますと、顔を合わせました。いやあ、おはよう。いい天気でございますな。本当にいい天気です。天気がいいと気持ちがせいせいします。二人は、そこでこんな立ち話をしました。互いに、頭を上げて、辺りの景色を眺めました。毎日見ている景色でも、新しい感じを見るたびに心に与えるものです。青年は最初将棋の歩み方を知りませんでした。けれど老人について、それを教わりましてから、この頃はのどかな昼頃には、二人は毎日向かい合って将棋を指していました。はじめのうちは、老人の方がずっと強くて、駒を落として指していましたが、しまいには当たり前に指して、老人が任されることもありました。この青年も、老人も、至っていい人々でありました。二人とも正直で、親切でありました。二人は一生懸命で、将棋盤の上で争っても、心は打ち解けていました。いやあ、これは俺の負けかいな。こう逃げ続けでは苦しくてかなわない。本当の戦争だったら、どんなだか知れん。と、老人は言って、大きな口を開けて笑いました。青年は、また勝ち身があるので嬉しそうな顔つきをして、一生懸命に目を輝かしながら、相手の王様を追っていました。小鳥は梢の上で、面白そうに歌っていました。白いバラの花からは、良い香りを送ってきました。冬は、やはりその国にもあったのです。寒くなると老人は、南の方を恋しがりました。その方には、せがれや、孫が住んでいました。早く、暇をもらって帰りたいものだ。と、老人は言いました。あなたがお帰りになれば、知らぬ人が代わりに来るでしょう。やはり親切な、優しい人ならいいが、敵、味方というような考えを持った人だと困ります。どうか、もうしばらくいてください。そのうちには、春が来ます。と、青年は言いました。やがて冬が去って、また春となりました。ちょうどその頃、この二つの国は、何かの利益問題から戦争を始めました。そうしますと、これまで毎日、仲睦まじく暮らしていた二人は、敵、味方の間柄になったのです。それがいかにも不思議なことに思われました。さあ、お前さんと私は今日から敵同士になったのだ。私はこんなに老いぼれていても少佐だから、私の首を持って行けば、あなたは出世ができる。
だから殺してください。と、老人は言いました。これを聞くと、青年は、呆れた顔をして、何を言われますか。どうして私とあなたとが敵同士でしょう。私の敵は他になければなりません。戦争はずっと北の方で開かれています。私はそこへ行って戦います。と、青年は言い残して、去ってしまいました。国境には、ただ一人老人だけが残されました。青年のいなくなった日から、老人は、呆然として日を送りました。野原の花が咲いて、ミツバチは、日が上がると、暮れる頃まで群がっています。今戦争は、ずっと遠くでしているので、たとえ耳を澄ましても、空を眺めても、鉄砲の音も聞こえなければ、黒い煙の影すら見られなかったのであります。老人はその日から、青年の身の上を案じていました。日はこうして経ちました。ある日のこと、そこを旅人が通りました。老人は戦争について、どうなったかと尋ねました。すると、旅人は、小さな国が負けて、その国の兵士は皆殺しになって、戦争は終わったということを告げました。老人は、そんなら青年も死んだのではないかと思いました。そんなことを気にかけながら石碑の礎に腰をかけて、うつむいていますと、いつか知らず、うとうとと居眠りをしました。彼方から、大勢の人の来る気配がしました。見ると、一列の軍隊でありました。そして馬に乗ってそれを指揮するのは、かの青年でありました。その軍隊は極めて静粛で声一つ立てません。やがて老人の前を通るときに、青年は黙礼をして、バラの花を嗅いだのでありました。老人は、何かものを言おうとすると目が覚めました。それは全く夢であったのです。それから一月ばかりしますと、野原が枯れてしまいました。その年の秋、老人は南の方へ暇をもらって帰りました。